はい、インディーズバンドルームさんのリーダーことボーカルのランです。こんにちは、こんばんは。おはようございます。ということで今回なんですけども、はいはい、久しぶりになりますけど松田聖子さん、今年ですかね、今年の聖子さんが青い珊瑚礁を歌うっていうで、聖子ちゃんカットが復活という、あで、それで、まあ、公式 LINE の方に視聴者さんの方からぜひこれだけは見てくださいっていうへー、これでも話題になりました、すげえ、青い珊瑚礁いい曲ですよね。僕大好きですねこの曲。これ私でもよう知ってます。もう一回だからちょっと今言ってたんですけども、まあ、今ちょうど夏やし ね、あのなんかオープンカーでこの青い珊瑚礁を爆音でかけながらあーってこうやって走りたい、こうやって運転してるね海辺をね、まあ、まあそこね、絶対合うでしょ、ね、これ、ね、道路でね、海辺でこれ聴いたらもう最高やん。もうそんなんやったら淡路島行って、淡路島行ってガー運転して、私のめっちゃ近所迷惑ですけどPV みたいになってね、 PV みたいなドローン飛ばさなかったここビューンってね。いやそんなんやりたいなね人の曲使って何しとんねんほんまに。いやでもそれくらいなんかもう夏でしょ、もう青い珊瑚礁、今もう今の季節に超ぴったりやないですか、うん、ね、でいい曲なのよ。もうこれ聴いただけで全部出てくる、全部出てくる、もうその情景がで、それをまた聖子さんがセルフカバーということで出された曲なんですけども、そこで、ミュージックビデオになって、これオフィシャルになってるんで貼っときますね、はい、ぜひ見ていただければと思います、はい、じゃあ僕らもちょっと流れ見てみます。よいしょ、自転車に乗って、あら美しいってか可愛いな。やっぱりあの甘い声はちゃんと残ってますね。残ってますね。うわー素敵。っていうか全然綺麗。この背景一切変わってない。かわいい。あでもいいですねこのバージョンも、なんか大人って感じ。うんうん、かわいい、かわいい、いや、かわいい。このピンク似合う人すごないです、かわいい。ポニーテールでね、宇宙人ですかね。いやあの人類、同じ人類とは思えないですね。いや、かわいい。この肌ツヤ、やばいな。何してんのかめっちゃ聞きたい、うん、いやこんなね淡いブルーの色とかね、もう色白くなかったら似合わないんですよ。そうそうそう、ま、色黒い人これ、私がこれ着てみたら顔真っ黒に映りますもんな。いや可愛いな、髪サラサラ、聖子ちゃん買った。あでもそのまま、あすごい、この一瞬やったけど今え、なんかめっちゃ似合う、え、うん、そのまんまですね当時、うんうん、いやいや可愛い、いやあでもそのままやないやめっちゃ可愛い。いやだってね、こんなやってこんなやってんのが似合う方、いいんよ。いやこれすごいな、すげえな、破壊力やばないですやばいわこれ、虜になってまう、すげえないやうわこれ頭抱えるわ。これをぜひ見てくださいということでですね、はい、うわメロメロなるこれ、今年59歳ですね、あ、うん、ほぼ還暦、いやすごいっすね、すごい、これでもさ
この音源ね、あ、まあ松田聖子という人を知らなかったとしましょう。はい。でパッとこの音源聞きました。59歳とは思わへんな、この声聞いてさ。あの、なんて言ったら30、私と同い年言ってもいけると思いますよ、うん、全然声ツヤツヤ、これ59歳にこのツヤがすごいある、この年齢とは思わないです、ね、この声維持できるってすごないです。普通もっと低くなるとか、うん、かすれるとかあるじゃないですか。これキー変わってないですからね、この青い線ですよ ね, ね, ねこのまんまのキーですから、当時のキーそのまんまなんで。いや色白、ほんで白と思って、いやもう私絶対横に並びたくないランさんも真っ黒ではないけど、でもあのどっちかっていうと色白ではなくて、あの黄色いんですよ、肌の色が、うん、黄色人種そのものみたいな感じで ね, そりゃそうです。私あの学生の時に実習、うん、産婦人科行った時に、うん、赤ちゃんってあのちょっとこう生まれたてって、うん、ね、ちょっと黄色くなるじゃないですか、その横断系っていうのがあるんですけど、私のおでこでピッて測ったら異常値出たんでお前横断やん言われて黄色がひどい言われてそれぐらい黄色いんですけど、もうほんと私の着たい色の服で着たいワンピース着て似合うってええな思って、私には死んでも着られへん服ばっかり着てたから、もう来てもええけどお笑いにしてなお笑いで着るんやったらいいですけど、いやあの関西の方だったら分かりますけど、今行くよくるよさんの、うん、くるよ姉さんみたいな感じになりますよね、うん、なんか感じ的にねなんか来ましたおべべみたいなそうですね、なあかん感じになるんで、いやかわいい、すごいすごい、これでもあの一瞬ですけど聖子ちゃんかとかね、復活して、いや全然変わんないっすね、やっぱり聖子ちゃんやってなるね、あれ見たらすごいわ、同じ人間とは思えへんフォルムしてますよね、うん、青い珊瑚礁ってまあ有名ですけど、僕、ね、ほんとこれをね海で聞くっていう企画をやりたい。うわ、で今の曲調って曲調歌い方いいですね、うん、このなんていうんですかね、包み込むような感じのね、うんうんうん、もう聞いててもあとろんってなるみたいな、当時はやっぱりちょっと元気のいい女の子っていう感じの歌い方ですけど ね, ね、はい、でこれちょっと大人になって、いやもうアダルトな青い珊瑚礁ですよ、うん、なんかいい感じの声ですよ、いやでもやっぱり随所にあもう松田聖子さんのこの声うんうんうんみたいな、あの聖子さんしかできないところがいっぱいあるんですよ、いっぱいあるんですよ、うわ来たでーいう感じですね、なんでしょう、その舌の使い方とかこの歌い回しでちょっとしたとこなんですけど、うん、これは聖子さんでしかできないところがあって、もうそれを持ってるんで、もう言ったらもう最強ですよ、うん、そういう自分だけのものを持ってるんで、ね、わーすげーアイドルボイスがだからアイドルっぽい歌い方っていうのってその、ね、聖子さんが最初やったんちゃうかな、ちょっとその前も言ったんですけど声の裏返すとこねあーってね、こうようやらんけど俺おっさんやからやめてやめてやめてあるやん、こう歌いましたけどピュッてひっくり返す、可愛くひっくり返すところってあれでも発祥聖子さんじゃないと思うんですけどね、なんか多用して表立ってっていうことですね、うん、その使い方がまたくどくなくてちょっとなんですよ、そのいい感じのこのバランスで使ってるんですよね、そうですよね、聞けるバランスなんですよ、であれそう、あやりすぎたらくどいんですよ、なんか松田聖子さんってアンチもちょこちょこいらっしゃったじゃないですか、あれね、うんうんうん、絶対ねあのくどくてムカつくのアンチじゃなくて可愛くてムカつく嫉妬のアンチや思うんですよ、すごすぎて、うんうん、アンチ自体が多分その嫉妬ですから ね普通は大体が9割以上が嫉妬ですから、あのもんでもなんかあの、はい、アンチが多いということはそれだけ人気があるということなんで、そうなんですよ、いやでもこれはもうね叶いませんわですわ、もう可愛さの最上級がもう松田聖子さんすごいわ、もうだってねこの年齢で可愛いが似合う人っています、うん、ね。だから普通の薄ピンクに薄ブルーでしたね、衣装がね、あれ正直20代の子しか着れへんのです、うん、ピッチピチの白い肌したね、うん、あ
これがもうねある程度年齢いった普通の人が来たらもういったちょっとおいたしちゃいましたかね、うん、いう感じになるので、もう体型が一切変わってないからね。いや他のバックダンサーと何ら変わってむしろスタイル変ちゃうぐらいの勢いですよね。そうそうそう、これねでもあの体型維持するってめっちゃくちゃ大変ですからね。もうすごいもう血の滲むような努力しないと、うん、あの自分の母親がやっぱりこう、うん、あの31からずっと同じ体重なんですよ、うん、体型と、うんうんうん、すごい努力ですよ。毎日体重計乗って何グラム増えたから、うん、今日はご飯これぐらい減らすとかなんかやったりとかするんで、あでも大変だよな年齢いくと体重管理ってって思ってる。それもうちのおかんに見習ってほしいわうちのおかんね10代結婚するまでガリガリやったんですけど、あら結婚してからもうどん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 こうなって今ジャバザハットみたいになってるんでね。あジャバザハット、あのスターウォーズ の、はい、ちょっと貼っときましょうか、はい、ね、あのジャバザハットみたいになってるんでベチョーンってしてるやつですベチョーンってジャバザハットになってこれはあかんって医者に言われてで落としたんですけど、まあ、今はねだいぶシュッとしてますよ ね、だいぶいやシュッともしてへんねんけど、まあ、そっから比べたらだいぶもうあの、ね、名誉のために体重は言いませんが、はいはい、まあでもジャバザハットでわかると思うんですけど皆さん検索してみてください、はい、あこれねって思うねちょっと写真貼っときますジャバザハット、まあ、ほんますごくてでそれは危険だということで体重も無理に落とした感じです、はい、それぐらいなんで体型を維持するっていうのはね本当大変。本当ね、あのトシちゃんにしろ松田聖子さんにしろこの世代のや、うん、もうなんだろうアイドルだったり歌手やってた方って、うん、やっぱりなんかもうプロ意識すごいですね、うん、やっぱり見せるのも大事やっていうのは非常に考えてやってるという、ね、うん、まあ、歌ももちろん大事やけどやっぱりその人前に立って見せるということで、うん、あの出てきてがっかりさせないようにというのは多分あると思うんですけど、うんうん、まあ、それトシちゃんが言ってたかな。いやでも本当その気持ちでやっぱりずっと長年ね、うん、やってこられてるんで、だって松田聖子さんってもう第一線やんずっと言ったら。そうですよ、名前を聞かなかった時がないでしょ。あの私らの世代でも知ってるって言えるんでちゃんと、うん、名前だけ知ってるんじゃなくて、うん、この人の歌も知ってるよって言えるんで常になんか名前出てたよ ね、 ねそこがすごいよな。そうずっと出てるってすごいよな、ね、なんだかの形で出たもんね。でも声の維持もそうですし体型もそうですし、お顔も、うん、なんかもうちょっと年齢不詳感すごいな思って、うん、いやいろんな方がねやっぱり美容の仕事やってて松田聖子さんです綺麗だよね綺麗だよねってみたいな感じで言われるんですよ、うん、憧れてるみたいな感じで、あそうなんやなと思って、今動画でだいたい静止画やったらある程度ね、うん、修正してるものが多いので、うん、基本静止画だったら信用してないんですけど、動画って、うん、まあ動いてるものの修正ってなかなか難しいね、うん、結構そのままなんかこうね、まあ聖子さんあの今のコンサート映像とかもありますからね、出てたりするんですけど、もえーみたいなシミ一個もあれシワえーみたいな、そもそもがちゃんとしてますから、もう私もおでこの形が美しすぎておでこと思って、もうすごいわこれだけど維持するのはまあ並々ならぬ、そうですよ陰ながらでねやってはると思うんですけど、うん、わこれはもう全女性の憧れですよ。この僕はね色白が好きなんで ね僕はタイプはほんまもう色白、色白で、ね、あのちょうどスタイルもこれぐらい好み言われても困ります身長も高すぎず低すぎずぐらい、だって色白かどうかなんてあんなもん生まれ持った能力なんでね、肌の色なんてね言ったら、うん、もう親に恨むしかないですよ黄色に産みやがってって私ねあでもお母ちゃんもうちょっと白いや、私これね父親の肌の色なんですよ。あでも私の兄も黄色いんでね、うん、色白の人いてないんです。でも母親はまあまあ黄色いですけどね、うん、ベースは白いですけど、うん、だからね淡い色の服、僕色白なんですよね意外とね。だってあのこの夏前の私ね何かの動画で見た時私黒思った白黒みたいな、ここでコントラスト俺色白なんですよ、俺母親にで羨ましい、ほんま俺ここの太ももとか女みたい女みたい、まあ、足はほらまあ男なんで多少すねぐらい履いてますけど、ここのなんかここだけはめちゃくちゃ綺麗かな太もものこの、そらもこんなとこ焼けることなんてないでしょ、うん、だって短パン履かんですしね、うん、
や色白いの羨ましい。でも本当ね、冬場とかになったら私がどんどんなんか別にね、あの白、まあ、昔からの白になってるんですけど、この方が色が抜けてくるんで、そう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 、なんかこうほんま黒白みたいな感じになってくるんですよ。恥ずかしいよ。交代したかったな。ね。うん、色白になりたいわ。ほんまに。まあということですね。青い珊瑚礁のね、はい、新しい、ミュージックビデオを見てみたという動画になりました。はい。いやーすごかったですよ。いやーもうねー。もうね。すごいっすよ、それの一言。はい、ということで、これぐらいして終了したいと思います。はい、皆様もしよろしければチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。ではでは、毎日見てよ。ありがとうございます。これは反則だわ。すごいね、これ。これは反則ですよ、ね、このもうこんなん誰も太刀打ちできへんやんって思いますよ。このピンク色の衣装いいよな。これね、これね、あのこうポニーテールで、うん、ここリボンついてるんですよ。そうそうそう。ほんでこうくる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 ってこう髪巻いて、うん、もうこれかわいいわね。聖子ちゃんカットの部分ね。この純白のワンピースね、これ。ほんでこうひらひらついてるんですけど、はい、もうお花ついとんすよ、ここのこことかに、ね、ここお花ついてるんですけど、うん、いやーもうなんかね、これでもさ、この頃の方が、いやかわいい、これめっちゃかわいい。あの背もたれこうやってるんですけど、いやめっちゃかわいい。もうプロやな、やっぱり。いやでも静止画でどの動画を静止させるどのポイントにおいても全部かわいいですね。今カチカチ止めてもらったんですけど、この時代の人がもうこれやられるとさ、今なんか大変よね、今の人。これ待ち受けにしたいぐらいですよね。可愛すぎでしょこれ。やばいわ。いやめっちゃ可愛い。待ち受けにしたらどうしたんですかって言われそう。いやでもめっちゃ可愛い。これやばないですこの瞬間。いやーもう、いや可愛い、これも、いや可愛い。これもでもこのポーズも。これがね、聖子さん始まりちゃう？なってんのがすごいわ。はあ、なんかもう写真集みたいになってます。いや、かわいいわ、これ。写真集見てるみたいになってんね。これ。いや、あの、動画をね、ぜひ皆さん、1コマ1コマ止めてみてください。すげえかわいいから。あの、概要欄にオフィシャルなんでこれ貼ってますんで。すげえかわいい。どの角度もかわいい。すげえ。すごいな。いやーもうこれもモデルさん見て、いやかわいい。これほんま写真館みたいになってますよこれね。いやかわいい。これでも写真ちゃうもんな、動画やもんな。動画ですよ。いやこれなんかコマ送りしても写真集に見えるんですけど、ねえ、ね、もうため息しか出えへんわこれ。あ、終わってもった。あーすごいなぁ。いやこれとかも、いやぁ。あかんかんかん、終われ終われ。終われ終われ。いやでもこれ、多分、うん、松田聖子さんがやってるからこそ自然に見えるんですけど、これ、他の、まあ、女優さんだったりとか、はい、タレント探しますじゃないですか。うん、ぶりっこーってなる。じゃあ、やってみます？あの、音源このまま流して、使わせてもらって、うん、この服着て口パックでやめて、あかん、あかん、それで視聴者さんが拷問やから、拷問。いやいや、ちょっと私ができへんわこれ。いやいや、それでバットめっちゃついたら、これしか使んですよ。だってこう慣れるわけないやないですか、あんなもん。自転車乗って、自転車乗って、自転車のカゴにお花いっぱい積んで、積んで、こんな髪なびかして。こんなして、あー私で前からハリセンでバーン。やるでしょ、やるでしょ、お前ふざけんなよって。チャンバラトリオでこんなでっかいハリセンでバーン。いや私それ受けなあかん、受けなあかん、ね。いやでもそれは見てる側からしたらすがすがしいと思う。お前がやるなって絶対思ってるんで。
でもね、我々やったらそういうお笑いでしかできないよね。無理ですわ。この方だからこそ成り立ってるんで。たかしもこんな細い仕事どないなってんねん。どないなってんねんでしょ、ほんま。どないなっとんねんやよね。あもうこれとかもうほんまもう。これでもすごいよね。白。あのさ、そのまあ言うたら年齢さ、59歳でしょ、うんうん、普通さこう腕こうやった時にここに筋出るやん。肌の張りがなくなってくるんで、妙な筋とか妙な線とか入ってくるんですよ、腕やら何やらに。ないよね。ほんでもうここ肘とかもね、ここ年出るんですよ、こことかね、ね、色ついてくるんで、ここね。どうしたらこうなるんやろな。もう不思議な。ほんま先ほど言ってたとおり、宇宙人ですかみたいなね。違う星からやってきた方ですかね、この方も。いやーもう。だってこの映像とか。これさりげなくこういうことできるの羨ましい。この顔は大人のね。大人の聖子さん。聖子さんなんですけど、あの聖子ちゃんカットしてる時のあの急に変わるなあれ、あの表情がほんまに当時に立ち戻ったんかっていうぐらいなんかもうすごい可愛い。微笑んでるじゃないですかあれ。うん、あの時だけは。なんかあのほんまに笑顔って感じの、うん、ね、やっぱ伝説になる人ですよねこの人って絶対。この MV 撮った人もすごい天才やな。このいやーかわいいな、チャリンコ乗って、はい、チャリンコ自転車、チャリンコ乗って、チャリンコって言ってる私らダメですよ。チャリンコ乗って絶対無理ですね。もうチャリンコ言うてる人たち、チャリンコ乗ってチャリンコ乗って言うてるようなやつだ。お花のっけでよって。いやー本当ね、これね、だからなんかこれ出た時ぐらいにすっ飛んできたんですよ、そのなんか視聴者さんからこんな出ましたよって。いやもうこの、うん、いつかやろうと思ってたんですけど、かわいいなほんま。これもいいな。今の角度めっちゃ良かった。今の角度、いやこ、いやん、はあ、はあ、あ、もうわかん、終われへんでやめましょう。ほんまリボンとフリルとお花が似合う女の子ってすごいいいな、うん、ということで、オフショットでございました。はあ、ではありがとうございます。いやーかわいいなね。10月秋の風の